私があの日本の話で YouTube を制作して今あの計画するんだけど私があの日本の,あの話で YouTube を制作してやってるかなとって思います 1996年かなその、うん、時にあの私が東京にいらっしゃったことがあったんですよそれ、うん、でもう6年ぐらいかな東京に住んで肩をした時があったんですその時にあの今あの富士山のあたりに、うん、あの

日本にも。大好きですよ。あの東京、東京はあの、今あの、ヒーリアにも、いますので。たまにはね。東京、うん、がい色とりですね。うん、大好きです。楽しいですよね。<laughs> よね含めて、あの、八年ぐらい、あの、住んだことあります。あ、そうなんですか。東京<居>。えー、もう、第一番好きですよね。えー、もう、元は、あの、ソウルに出身なんだけど。 日本ではあちょっとねほとんど話することが、うん、もう日本に行ったときには働くしってたんだけど、うん、もうこっちに来たら、もう旦那、仕事は、朝の会社に入って、うん、子供いに行って、何のこともやることないから、うん、もう勉強しなり、何しなり、もう生活がね、日本よりこっちがやっぱりいって言って、それで帰りたくないっちゅうと。 嘿嘿嘿嘿。<laughs>